我が輩は今天空を駆け抜けている。前田家を仲間入りさせたすんごい功績、これをいち早く家康君に伝えるため、我が輩の誇る超土竜螺旋発射台により、ああ落ちる、うわあ枝が、いてててててて、我が輩は家康君も絶賛すること間違いなしの最上義明である。これもそんな最上義明による波乱に飛ぶ物語である。天かける我が輩、家康君への吉報。家康くん、我が輩は偉業を成し遂げたよ。さあ、称えてくれたまえ。我は困った。これ以上、主の勝手はすかぬゆえ。許さない、許さない、この世の全てを許しはしない。それではダメなんだ、ミスナリ。憎しみではダメなんだ。ショウ君、小競り合いなどよそでやりたまえ。家康君を探すのが大変ではないか。東軍の救世主、最上義明参上だよ。家康君にもそう伝えてくれたまえ。はぁ、今はそれどころではない。家康君のお迎えはまだかね。そこの君、ちょっと呼んできてくれたまえ。家康さんって呼ぶわけないだろう。みんな我が輩に優しくないね。家康君に重用された暁にはお仕置きだよ。家康君、優雅に湯飲みを傾けようではないか。勝利の玄米茶、紳士のたしなみだよ。誰か、我が輩は最後の一撃専門なのだよ。三成様のところに行かせは。望むところよ、取って取られて陣合わせ。我が輩最高。今夜は我が輩布団でぐっすりだね。この勢いで天下まで参りましょうぞ。梅殿をやすやすとさらった我が輩、横竹を味方に組み入れた我が輩、まさに素敵。最上殿はどちらの味方なのです。我が輩は我が輩と我が輩を好きな人の味方だよ。俺を置いてけ、もう走れねえ。わしは歌おう、わしが信じる絆の尊さを。主もまた瓦解の色に見入られたか。おかげさまで今宵もうまい酒が飲めまする。我が輩の素敵ぶりを歌に読んでもよいのだよ。あれは豊臣ではない。
文字通りの強軍よ。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうする。立ち上がれ。主の信を裏切ってはならぬ。やれ、腰が抜けた。腰がなければ怒るよ。オガニさん、もしかして香水つけてる？良いとは言わぬが、悪くもなし。ショック、この指揮棒の通りに動きたまえ。お任せあれ。素敵紳士の香りを嗅ぎたまえ。我らは東軍、民の太刀を照らす者なり。全くもっていい香りだね。大将が突破した。一緒に駆け抜けろ。ご覧くだされ、この敵方の慌てよう。家康君、どこにいるのかね。我が輩へのご褒美なら奥州で結構だよ。威勢なき世の中、ひたすらにそれが欲しい。我らは西軍、豊臣の意志を継ぐ者なり。バカレー、素敵紳士の香りを嗅ぎたまえ。私の羽はもう二度と元には戻らない。全くもっていい香りだね。すでに我が輩の鑑賞だ。ジレ部門ではね。それでは周りの娘どもが放っておきますまい。この地は塔に呪われてある。丘を渡れ。もう我慢できねえ。逆襲のお時間だ。大きな拍手で出迎えたまえ。素
敵紳士の香りを嗅ぎたまえ。良い知れたまえ。並べ進め。誇り高き者の二つよ。総評諸君、君たちが倒れるのは我が輩が眩しいからだね。みんなの不安はわしが拭う。見ていてくれ。拙者の応援が功を奏した。のかあんた、生きてもすすって強くなったか。無常よ無常、これを無常と言わずに何という。行くぞ、敵軍に報いる一矢となるまで。我が輩のすごいところは我が輩であるところだね。良い知れたまえ。ゴーガン、我が輩は汗などかかないよ。素敵紳士に汗は似合わないからね。びしょ濡れに見えるが明らかにな。みんなに縁でほしいからわしも笑うんだ。流し入れてるのも辛いものだね。勝負の記念に我が輩小物を買わないかね。こうなったら意地でも取り返してやろう。なに、反撃の起点とすれば良いだけのこと。私の青がこぼれ、貴様の赤が吹き上がる。配下が必死になるのも我が輩の人徳だよ。皆の者ひるむな。つけ込まれようぞ。塗りつぶせ。この地を軍旗で染めようぞ。これこそが徳川軍たるゆえんだ。戦火を広げる西軍なんかに負けてたまるか。空にも開いた。いや、開いた。山下君ではないか。家康君はどこにいるのかね。おや、小川君、今日はいい天気だね。まこと見通しよき空模様よ。主の頭の中身ほど晴れ渡ってはおらぬがな。
我が輩すごい手柄を立てたのだよ。最終決戦の前にぜひ伝えたくてね。我が輩の計略ほど晴れやかなものは